ボグス8です。今日はね、もう吹雪の中でスノボします。人生で6回目のスノボということで、4回目の時にね、間違えて上級者コース入ったんですよ。意外といけたんで、自分の意思で上級者コース行ってみたいと思います。2回目ね、さっきと違うライン取りで滑ってみたんですけど、やばい、途中でね、こけて2回転ぐらいしました。パウダーの滑り方分かってきました。パウダーってエッジ機関から後ろ足操作することで曲がるみたいな感じやな。それ意識したらめっちゃいい感じに曲がれる。いただけただろう。